なんかラストも立ってる気分ですね、こう画面あると。いいね。さよなら、ありがとう、声の限り。悲しみよりもっと大事なこと。去りゆく背中に伝えたくて、ぬくもりと痛みに間に合うように、このまま続くと思っていた僕らの明日を描いていた、呼び合っていた光がまだ胸の奥に熱いのに、僕たちは燃え盛る旅の途中で出会い、手を取りそして離した、未来のために夢が一つ叶うたび、僕は君を思うと強くなりたいと願い泣いた、決意を鼻向けに。懐かしい思いにとらわれたり、残酷な世界に泣き叫んで、大人になるほど増えてゆく、もう何一つだって失いたくない、悲しみに飲まれ落ちてしまえば痛みを感じなくなるけれど、君の言葉、君の願い、僕は守り抜くと誓ったんだ。音を立てて崩れ落ちてゆく、一つだけのかけがえのない世界。止めた激しい光のただ輝いて消えてった未来のために託された幸せと約束を超えてゆき、振り返らずに進むから、前だけ向いて叫ぶから、心に炎を灯して、遠い未来まで。始まった、多分大丈夫でしょ。よもやよもやな、柱として不甲斐なし。マイク入れ忘れた。大丈夫でしょう。多分。うまい。
もう、はい、久しぶりになんかビトンの呼吸を見るだけで、デブの呼吸1の方おかわりってやるのすいません、はい、ありがとうございますもうこれもあの YouTube 行きぜひ使ってください、はい、ありがとうございます